ということで、2番を弾いていきたいなと思います。先ほど言いましたが、これで新しく加わっているのは、感想が追加されていることと、ギタボさんがソロでやるところ、あとは最後の決めですね、そこをちょっと一緒にねやっていきたいかなと思います。まずは感想はもう正直言ってしまいますと、1番で出てきた感想と全く一緒でございます。だけど入ってくる場所が違うのでちょっと不思議な感じがすると思います。2番は、B メロが終わった後にサビのコードで歌がない、伴奏、感想があります。なのでここのねリードみたいなちょっとメロディーを弾くところはリードギターに任せまして、ギタボさんはバッキング刻みでね刻んでいただきたいなと思います。もうそれだけです。刻みどうしたらいいのってわかんない人は過去のやつをコラムを読んでいただければそこをポイントで勉強することができます。そして次、その感想が終わった後ですね、溢れた気持ちも諦めたで、ここのところはこれも1番で出てきました、ルバートの部分と同じです。でもテンポは別に落とさなくていいかなと思います。ルバートは割とちょっと自由なテンポでね、ゆったりとしたテンポから始まって OK ですよっていうところだったので、曲中であんまりいきなりこう、刻んだ後に、溢れた気持ちをってこうゆっくりしてしまうとちょっとね、曲の構成が崩れちゃうから、オンテンポ、テンポは一定のまま刻んだ後に溢れた気持ちを諦めなんて無理じゃない。でこの後アレンジじゃないんですけども、この全力の愛を込め溢れた気持ちを刻みに行ってもいいですし、アルペジオというね一本一本弦を鳴らしながら鳴る奏法で捉えしてもいいかなと思います。ちょっとアルペジオの説明をねここで入れたいなと思います。アルペジオっていうのは一本一本の弦をね鳴らすという、奏法になるんですけども、最初の方にこの、コードで出てくる運指表ですねを、作ったと思うんですが、こちらでバツってついているところの弦は弾いてほしくありません。なので例えばサビの Am で言ったら一番上の6弦を弾かないので5弦からスタートしていると思います。なのでこれに関して絶対的な決まりがあるってわけではないんですけども、まあ私だったら5、4、1、2とかで D だったら4弦からなので4、3、1、2みたいな鳴らし方で、まずは上から下に動く、1、2、1、2の順番の時は上から太い弦の方から鳴らしてあげて、トントンタンタン、トントンタンタンにしたいので、3個目に鳴らす音は割と弦が細い方を鳴らしてあげると綺麗なちょっとアルペジオになっていくかなと思います。ちょっとねやってみるとサビのコードでやるとこんな感じ。慣れるまでねちょっと難しいかなと思うんですけども、アルペジオもねできるようになると曲のね演奏のバリエーションすごく増えるので、やってみてもらえたら嬉しいです。まずはこう余計な音が鳴らないように、あとは弦の音がブツブツと切れないようにっていうのが大事なので、しっかりコードを押さえることと、狙った弦をね弾けるように、最初はちょっとこう弦を見てもいいので、ちゃんと自分が弾きたい弦を弾けてるかっていうのをチェックしながらやってみてください。でそう、ここがギタボさんのソロの部分になりますので、アルペジオとかをちょっと入れたらいいかなって言ったんですけども、入れなくても OK。 その代わりこの
サビのフレーズでちょっとソロをやった後にみんなでまたバンドさんがいたら一緒にガツンと盛り上がっていくサビにつながるので、そこでしっかりエネルギーを復帰できるように持っていってあげてください。ちょっとそこだけやってみると、溢れ出す気持ちを諦め、なんて無理じゃない、あらまじ揺れると同じ全力の愛を込め、溢れ出す気持ち、こんな感じで復帰できたら最高です。ちょっとね、元気になる直前のコードでは少しねリズムを入れてあげても、あ、ここから盛り上がっていくんだっていうのが伝わるのでありかなと思います。そして一番最後に決めがあります。決めっていうのはみんながこう一緒に同じリズムをこうね演奏するという考え方で今はね覚えていただけたらいいかなと思います。決めに関しても別にこれじゃなきゃダメってわけでもなく、私的にはその最後のサビが終わったら感想ではなくて終わるんですが、まあこういうストロークでもありだし、私がちょっとね以前バンドさんと一緒にこの曲をやった時はこんな感じでやりました。全力の愛を込め歌うから、ここにの1個前の音を D でやってあげる、どうやってもかっこいいです、どっちでも OK。 これも私好きだし、どっちでも OK。 でもみんなで一緒にちょっと楽しいことやるなら決めもあっていいかなと思います。で、そう、ここがまでが2番で出てくる新しいことです。ぜひね、いろいろとこうできることが増えたからこそ新しいちょっとことにも挑戦していただけたら嬉しいです。ということで、ここまででフルコーラスが完成しました。ゆっくりゆっくり丁寧に丁寧に練習していけば、より上手くなるっていうのは間違いないです。で、もちろんね、人間ですから、忘れちゃったり、あれどうやってやったっけっていう風になることもあると思います。そうしましたら、今までちょっとコツコツとこう作ってきたコラムをね、振り返って、あ、自分はこういう風に練習してきたなっていうのを思い出していただけたら嬉しいです。皆さんがここまで本当に頑張ってくれたこと、一緒についてきてくれたことが、私はとてもとても嬉しいです。何かのお力に立てればいいなと思います。また、これからも皆様に何かね、お力になれることがあったらいいなと思って、私も、私自身、歌やギターをより勉強していきたいなと思いますので、またお会いできるのを楽しみにしております。本当にここまでスタートアップ一緒に勉強してくれてありがとう。あなたがステージできっとキラキラして歌えるのを私は信じております。それじゃあまた会いましょう。それじゃあ、バイバーイ。